取れた。もしかして黄身取れましたか。黄身取れましたけど、どうしたらいいのこれ。こうか。出てくる。出てきた。綺麗な。うわ、やっば。ちょっと待って。ほこりやば。どうなってんのこれ。どこがほこりの吸い込み口だこれ。あ、ここか。すげえな。そしたらドラムはそんな汚くないね。よし、洗うか。バリバリ剥がれんじゃん。こいつか。やば。